おはようございます。今日もすごい晴天です。春だね。あ、これあれじゃない、これナズナ。ナズナだ、食べれるんだよね。でももう大きくなっちゃったけど、これくらいなら食べれるかも。晴天なんだけど、こう薄曇ってるような、少し、黄砂とか花粉がある感じですね。荷物が来たので開けてみたいと思います。こんなのが入ってましたよ。シルビアラクさんだ。開けてみますね。こんなに入ってたよ。すごい。お手紙をね、読ませていただきます。素敵。猫さん、皆さんこんにちは。すっかり春めいてまいりましたね。この度もまたお洋服を送らせていただきました。しばらくの間送れませんでしたので、少し冬っぽいものになってしまいました。慌てて包装もしましたので箱いっぱいです。シワになっていたらごめんなさい。てこさんも皆さんも季節の変わり目、お風邪やコロナに十分お気をつけくださいませね。取り急ぎご挨拶まで。シルビアラク。シルビアラクさん、ありがとうございます。すごいな。あ、いやちゃん早速入ってます。もうね、すごいから。これほら、指輪もね、ほとんど出ているの、ほとんど私いただいてます。何箱もね。それで多分これ新しく目新しいのを送ってくださったんだね。すごい素敵だわ。センスがいいわね。素敵、ありがとう。シルビアラクさん、ちゃんとおつまみとかね、これ、あ、13% の飲めそうなやつを、ありがとうございます。わ、美味しそう。じゃあどこからどれから行く。この箱からちょっと開けさせてもらいますね。南高梅、うめーって感じ。前もね、よくいただいて美味しいんだよね。こういうちゃんと一個一個包装されてお上品で大好き。ありがとう、シルビアラクさん。全部ちょっと全部開けちゃおうか。あ、でもな、いろいろ目移りしちゃうな。これからちょっと開けてみようか。何これ、開けたんだけど、コートな、ジャケットの風な、わあ素敵。これは素敵な色、好きよ。どっちも好き、色味が腰のあたりまで来ていい感じ。中はちょっと薄手を着て、こういうのを羽織るとかっこいいよね。ウランさんからいただいたようなジャンバースカートとか、そういうの着てね。ライブ楽しみ。これもちょっと全部開けてみますね。来ました。じゃあまずはこれは、開いてみますね。ほらー、なんていうのこれ、チュニックですかね。いい色でね、ちょっと腰隠れる感じでかわいい。わあ、嬉しい。ハイネックの薄手のセーターですね。伸びるし、これの黒ですごい使いやすい、合わせやすい、こういう中にこう着やすいというか。嬉しいな。これはロングの、ハイネックのロングのスポッとかぶるチュニックみたいなね。こ、結構長い。かわいい。ほら、結構長いよ。すごい。下にスパッツとかズボン入ったりね、できますね。これすごい、かわいいんだけど、これパンツですね。
ゴムで楽ちんだわ。ふわって。あの、昔はパンタロンって言ったけど、かっこいいのよね、ちょっと。なんて言うんですか、これ。ほら、ちょっと開いてる。丈もね、あの、ちょうどいい。ちょっと長めでかっこいい。私いつもね、ツルツル手になっちゃうので、普通の女性用の履くと、あの、海外のとか、男性用じゃないとなかなか合うのがなくて、丈ちゃんとぴったり。嬉しいなぁ。これはセーター。これはね、かわいい色のセーター。ね。いろんな色があって楽しい。かわいい。あ、これはパンツですね。の割と何ゆったりした。ゆったりしておしゃれ。ほら。もうここから幅広な感じで。わあ、嬉しい。すごい。あ、これもパンタロン。え、パンツ。パンタロン。パンタロンっていうのいいの、パンタロンで。ほら、かわいい柄の。で、こういう柄物は上、こういうシックな、あの、合いますよね。こう、無地とか黒とかね。こういうのがあってね。シルビア・ラクさんはおしゃれだなぁ。センスがいい。これ見て、ヒョウ柄の。ね。これ、あの、パンツね。わー、嬉しい。すごい、おしゃれ。なんでも合うのよ。黒、上、黒とかね。白だったら。あ、何？それだけじゃなくても合うと思うけど。あの、こういうのも楽しいじゃない。合わせたら。ねえ、ありがとうございます。素敵なの。これだけ揃えるの大変。あ、生姜豆も美味しそう。生姜豆ね、美味しそう。ありがとうございます。嬉しいよ。たくさん本当にありがとうございます。寛大に。じゃあもうライブでね、あの、楽しんでっていう、皆さんにね、あの、楽しんでいただきたいっていう気持ちが本当によく、あの、伝わってきます。感謝です、本当に。あの、これだけ揃えるの大変だったと思いますよ。だってサイズだってね、私のサイズにこう合わせてね、選んでくださって、とってもいいセンスで、嬉しいです。感謝です。ありがとうございました。ありがとう、シルビア・ラクさん。ありがとうございます。またねー。